これから向かうラマディっていうのはどういった場所？イラク戦争中とかその後に最も激しい戦闘が起きてたところ、最激戦地と言われている検問所です。軍服を着た人たちがものすごい数たくさんいますね。こういう場所はやっぱり緊張しますね。外国人だと向こうも要注意するんだ。ここの検問所多分珍しいしね、すごい多分監視されると思うんですよ。カメラ外に向けるのはちょっと危険なんですが、向かいに写真があるでしょ。一瞬写していいですか？一瞬ね、気をつけてよ。はい、もう下ろした方がいいよ。イラク西部に広がるアンバール県。2003年のイラク戦争、そしてその後の米軍占領時代には最も激しい戦闘が繰り広げられ、イスラム過激派の拠点にもなった地域です。現在も外務省が出す渡航情報では最高レベルであるレベル4退避勧告が続いています。あれから20年以上が経った今、かつて世界で最も危険な地域と呼ばれた場所は今どうなっているのか、その状況を確かめるため現地に足を運びます。これから向かうラマディっていうのはどういった場所でしょうか？イラクの西部で面積でいうと一番大きい県で、ファルージャとかラマディとかっていうのはイラク戦争中とかその後に最も激しい戦闘が起きてたところ、最激戦地と言われている。アンバール県の中のラマディ市って感じラマですかね。ディ市です。そこが一応県の県庁みたいな。じゃあそこを拠点にして、イラク戦争、それからその後の米軍統治の時代とかに一番戦闘が激しかった地域の取材をしていくっていう感じですね。はい、わかりました。じゃあ引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。バグダッドを出てからだいたい20分ぐらい経ってですね、ちょっと高速道路乗ったんですけれども、今給油をしているところです。今から行くねアンバール県というのは結構バグダッドに住んでいる人からすると、よくあんな場所行くなっていう風に反応する人も多いみたいです。やっぱりイラク戦争の時とかイラク戦争の後の時とかすごい激戦地だったエリアみたいなんで、やっぱりそういった場所に足を運ぶことに地元の人でもね結構びっくりする人もいるみたいです。実際のところはね現状どうなっているのか自分の目で確かめてみないと分かんないんで、暗くなる前に到着できればなっていう感じなんですけれどもね、あと30分ぐらいで日が沈んじゃうと思うので、引き続きこのままラマディに向かって進んでいきたいと思います。車の横に描いてある絵が可愛いですね。男性が女性に花束をあげていて、でもこのドアを開けるとこの2人の関係は切り裂かれると。今ですね、バグダッドを出てからだいたい30分ぐらい経った場所かな。さっきのガソリンスタンドからさらに10分ぐらい移動してきたんですけれども、もうすぐバグダッド県からアンバール県に入るということで、検問所があるみたいですね。で、僕は今、いつも帽子かぶったり、あとちょっとね、紫外線対策でこういう顔隠すやつやってるんですけれども、検問所に入るときは帽子も外して、サングラスも外して、これも外してねっていうふうに言われましたね。はい。で、やっぱり検問所があるのはやっぱりセキュリティクリアランス、つまり治安対策の一環ですかね。県を越えるからっていうところが大きい理由なんですけれども、今もイスラム過激派の本当にごく一部の人たちがそういう残党みたいなものが残っていたりするので、そういう観点からもアンバールからバグダッドからアンバール、過激な組織とか越えないように治安対策で検問をしてるんじゃないかなと思います。検問所はね、撮影ができないんですけど、このまま移動していこうと思います。今走っているこの道路はですね、イギリスの企業が道路舗装の工事を、今やっているところらしいですね。これまでずっと足を運んできたアフリカだとね、中国系の企業がものすごいインフラ整備だと圧倒的に力を持ってて、かなりの割合で中国企業が道路の整備やってますけど、イラクのこの道路に関してはイギリスの企業が入っているみたいですね。あんまりね、イギリスの企業がインフラ整備やるってあんまり話聞いたことなかったんで、そうなんだ、意外だなっていうふうに思いましたね。今ね、私たちが
走っている場所がアブグレイブという地域みたいですね。アブグレイブっていう名前はね、イラク戦争とか知識ある方は聞いたことあるんじゃないかなというふうに思いましたけれども、米軍がね、アブグレイブ刑務所っていう場所をこう運営して囚人を、虐待していたっていう、こう戦争の正義を否定するような、そういうこう米軍による人権侵害とか国際法違反が大きな問題になったアブグレイブ刑務所っていう場所がありますけれども、そのアブグレイブ刑務所もあったアブグレイブという地域を今僕たちは走って移動しています。今走っているここがアブグレイブ刑務所です。イラク戦争のことが勉強した時にね、いろんな場所でこう聞いていたキーワードですけれど、まさにそのアブグレイブ刑務所、世界的に大問題になったその刑務所のすぐ横をですね、今走っています。すごい大きいですね。塀がずーっとどこまでも囲まれていて、かなりの面積がありますね。時々こう監視タワーみたいなものもあって、ものすごく広大な面積を囲って、塀が作られています。この中でね、アメリカ軍による様々なこう人権侵害の問題、囚人の人たちに対する人権侵害の問題が起きたっていう、そのアブグレイブ刑務所の話についてはまた改めてどこかで解説をしたいかなというふうに思います。今からですね、検問所です。めんどくさいことになることもあるらしいので、出てこいとか顔見せろとか無事に通れることを祈ります。軍服を着た人たちがものすごい数たくさんいますね。一回カメラ止めます。サラムアライクム。もうちょっとパスポートを持って行かれちゃったんで、多分一回降りるのかな。こういう場所はやっぱり緊張しますね。一回チェックって感じですか。أسامة هذا يطلع ياخذه. محمد خيري تلفون. نو مش مو مشكلة. من يطلع とりあえずもドライバーが話しに行ってくれた感じですか。一緒に行くっつうの、俺だけで大丈夫。パスポート渡しましたけど、あれはコピー取るんだったんですか。そうね、なんか写真撮られるね。そのビザの部分とパスポートインフォのところ写真撮られて、ここに送ってるのかな。多分セキュリティだろうね。やっぱり外国人だとちょっとやっぱり向こうも要注意するんだろうね。しかもここの検問所多分珍しいしね。ほとんど外国人やっぱ来ないんですか。なんかいい意味で捉えると、こうなんかちゃんとこうすごい多分監視されると思うんですよ。行くとこで連絡よこせとか、前は写真を送ってよこせとか言われた、私も。だからいい意味で言うとちゃんとこうプロテクションしてくれてる。なるほど。要注意のマークしてるっていうよりかは、外国人だからちゃんとちゃんと何かあった時に連絡取れるようにみたいな風にみたいな。っていう風に考えよう。確かにそうですね。やっぱりアンバール県っていうのはもう外務省の治安のページ見ましたけど、全部真っ赤じゃないですか。やっぱ外国人っていうのはほとんど来ないような地域なんですかね。そうだね。でやっぱり外務省のあれって県ごとに色変えてるから。そうですね。はい。アンバールも広いからね。それこそ私も国境側とか行かない方がいいと思うし、行かないでって絶対言うし、やっぱグラデーションがある。アフリカも同じだと思うけど、コンゴが全部真っ赤っかかっていうとね、もう一歩入ったら食われるみたいな状況っていうのをさ、イスラム国の時とかもすごいそういうねあれがあったからさ、もうイラクに一歩入ったらもう死ぬみたいな。でも実際はそうじゃないじゃん。そうですね。全然違いますね。そういうところってやっぱなかなか現地に来ないとわからないですけど、でも現地に来るとめちゃくちゃわかりますね。全部をこう一律で捉えることはやっぱり違うなっていうのは。あとやっぱり紛争地は変な言い方だけど、なんか雰囲気、ここやばいなみたいな、そういうのとかは敏感になってくるよね。やっぱそういうのはやっぱ長年の経験を積んでくると、だんだん感覚的にこっから先はやばいとか分かってくる。そう、こっから先やばいとか、ここ早く引き上げた方がいいかなとか、周りの人の動きとか顔色とか、それからなんか話してる内容とか。私もまだまだ紛争地での活動経験は本当未熟なんで、今回のイラクの取材を通じて本当いろいろ高藤さんから学ばせてほしいなと思ってます。本当はでも紛争地なんかない方がいい。そうですね。本当に今回のあれはすごいイラクにとってはものすごい原くんに来てもらったのめちゃめちゃ大きいきっかけです。紛争とか紛争地っていう言葉では捉えられないイラクのいろんな姿をお届けしたいなと思っているので、ちなみにちょっと解説をしますとですね、カメラ外に向けるのはちょっと危険なんですが、この向かいに写真があるでしょ。一瞬写していいですか。一瞬ね。
気をつけてよ。でもちょっと一瞬この映らない場所で。はい。もう下ろした方がいいよ。はい。今一瞬映ったかな。だからそれをスクショして、はい。これいっぱい出てくるから、この手のやつ。これね、何かって言ったら、シーア派の政党に所属する民兵な紙幣が、でも何年前かな、一応イラク正規軍の治安部隊の中に正式に組み込まれることになったんだけど、もともとそのアンバールでほぼほぼイスラム教スンニ派の地域、アブグレーブあたりも、そういう感じだったんだけど、イラク戦争後米軍が撤退したのが2011年かな。その後ぐらいかな、2012年13年ぐらい、やっぱりなんかシーア派の警察官とか治安部隊とかそういう紙幣の人たちがどんどんセキュリティで検問所とかの配置とかでこっち側に来たわけですよね。そうするとその家族とかも来たもんだからシーア派の人口すごい増えたんですよね。でこれからそのモスルも今度行った時にわかりますけど、シーア派のその紙幣のリーダーとかジェネラルとかの写真とかがいっぱいあります。で覚えてますか、トランプ政権が第一次の時にカーシム・スレイマーニ将軍とモハンデスさんがイラク軍のね人が暗殺されたじゃないですか。あれはバグダッド空港だったんですよ。カーシム・スレイマーニ将軍はイラン人なんですよね。イラク人じゃなくて。でイラン人なんだけど、非常に自由にイラクに出入りができるっていうような状況で、その後、さすがにそういう、なんていうのかな、VIP でも、ちゃんとその手続きを踏んだ方がいいみたいな形になったらしいんですけど、当時っていうかずーっとそれまではもう本当に自由に行き来をしているような状況。今ね、車の中で、15分ぐらいずっと待機していたんですけれども、なんとか無事に検問も通ってですね、パスポートも、帰ってきて、ラマディに向けて出発しました。検問所の担当の方に言われたんですけれども、やっぱり行った場所で、警察と、あと秘密警察っていうのもいるらしくて、そこにちゃんと電話をしろと。自分たちが無事であることを電話しろと。その安全確認のために。どうしてかっていうと、そのアンバール県っていう場所もですね、今でも、イスラム国、IS の残党の一派、スリーパーセルとかいうふうに言われるんですけれども、スリーパーっていうので、その人が IS かどうかとか全然わからないんですけれども、そういう残党が残っている地域なので、安全確認のために行った場所で一応電話をかけろと。つまり無事であることをちゃんと伝えろっていう、一応多分、こっちのことを多分心配してくれてるんだとは思うんですけれども、そういうことをですね、言われました。今から行くラマディっていう場所をね、イスラム国の一番最初のその発端になった ISI っていうイラクのイスラム国っていう組織が台頭した一番最初に出てきた場所なので、最近は治安は落ち着いているとはいえども、未だにイスラム過激派なんで誘拐とか襲撃とかそういうリスクも全くのゼロではない地域なので、引き続き気をつけながらですね、撮影を続けていこうと思います。ただね、もうだいぶ日が沈んで暗くなってしまって、今はね、僕の顔ちゃんと映ってるかどうかわかんないんですけど、かなり暗くなってしまったので、このままですね、ラマディのホテルに着いたらまた、カメラを回そうと思います。さっきの検問所からですね、さらに30分弱走ってラマディの中に入ってきました。ちょっとね、だいぶ暗くなってきちゃったんで、ピントがうまく外に合うかな。はい。バグダッド大都市でしたけど、バグダッドに比べるとすごいちっちゃい感じの街ですね。でもね、なんか今、でも結構この辺とかもなんかすごい綺麗ですね。ちょっと光が反射しちゃってうまく映ってないけど、すごいね、結構電気が方向とついてて、綺麗ですね、イルミネーションとかが。で、さっきなんか高藤さんが言ったんですけど、戦争中とか、電気が全然使えなかったっていう、そういうね過去があるので、もしかしたらその反動で今を平和っていうことをみんな享受するためになんか電気を思いっきり使ってるんじゃないかなっていうふうに、感じるっていう話がありました。でもね、やっぱりバグダッドに比べるとすごい小さい街なので、また違ったイラクの生活っていうものが見えるんじゃないかなと思います。この方が政治家の方ですね。この方がなんかこのラマディ出身の政治家の方らしくて、この方がいろんな場所に高速道路とかも含めてですね、電気を設置してくれているらしくて、ドライバーさんもこの政治家をなんかすごい支持しているみたいですね。だいぶ暗くなってしまいましたが、このままラマディのホテルに向かっていきます。さっきの政治家は、こちらの政治家の方、先ほども映しましたけれども、正しくはラマディじゃなくて、ファルージャのガルマという場所出身の方みたいですね。
この街の人たちにですね、誇りあるものはありますかって聞くと、夜が美しいんですよっていう風にね答えてくれる人がいるみたいです。いやでも実際にね、結構ね、中心地の方にやってきましたけど、やっぱ中心地は思ったよりもいろんなお店があるし、人の出も多いですね。で、映像ね見てもらえれば分かると思うんですけど、本当に電気をこうこうと使って、もういろんな場所にイルミネーションがあるかのような、電気と電気の間がなんかすごい少なくて、こうバーで電気がいっぱいあるみたいな、すごいね、街の景色とかも綺麗で、本当に夜が美しいんだよっていう風に現地の人たちが言うのがすごいよくわかりますね。思っていたよりも全然こう発展しているし、綺麗ですね。はい、ということでバグダッドから約1時間半かけてアンバール県のラマディという場所にやってきました。ここに来るまでもね、バグダッドから出るときに検問所があったりとか、イラク戦争の時の激戦地っていう話を聞いていたりだとか、イスラム国のね、残党がまだこのラマディの中にはいるとかね、結構こう緊張感のある移動だったんですけれども、実際ね、無事に着いて、こんにちは、アスラムアライクン、こんにちは。Can I? Yeah, why Yes. not? Konnichiwa. You are welcome, Ramadi. Thank you. Finally. How are you, Mr. Hala? Oh, thank How you doing? Oh, good. I'm Wathir, your translator. Oh, okay. ワーテ今回ラマディで通訳をしてくれるパセクさんです。Thank you so much. I'm very You're happy welcome. to see you. ラマディ is very beautiful. Really? Cool. I hope you enjoy here. Yes, You're I staying want to here. enjoy here. Yeah. Thank you so much. Yeah. Thank you. 今通訳の、方が挨拶しに来てくれました。ホテルにチェックインしようと思います。でね、このラマディはこのアンバール県の人たちのこの伝統なのかな、やっぱり客人がよそから来たら自分たちの家に泊めるっていう、古くからのしきたりがあるみたいで、今までこうホテルの建設っていうものがずっと行われてこなかったみたいなんですね。ホテルのこう建設をしようとしたら地元の人たちが反対すると、客人が外から来たら、旅行者が外から来たら自分の家に泊めるっていうしきたり伝統があるから、それを壊さないでくれっていうような反対運動が起きるような地域で、加藤直子さんもイラク戦争の時からずっと地元の人たちに家に泊めさせてもらって活動をしていたみたいです。ただね、今回我々は短期の取材で来てるっていうこともあってね、ホテルに滞在をするんですけれども、本当にわりかし最近できたホテルみたいで、おそらくねできたばっかりで綺麗なホテルみたいなんで、今からチェックインしてですね、どういう感じか、ホテル、どういうね疲れてるから日本語が出てこないな。ホテルどういった感じか見ていきたいと思います。今ですね、これわかるかな、ちょっとピントが合ってないんであれですけど、よいしょ、この車がセキュリティの車みたいです。今ね、僕らが泊まっているホテルにですね、西洋人の NGO ワーカーの人がいるみたいなんですけれども、その西洋人の方は3台護衛の車をつけてこのラマディに来ているそうです。このラマディ、僕が見た感じだとね、今すごいこう安定しているように見えるんですけれども、ただこれも現実ですね。西洋の外国人がこの地に来るときは、まだね護衛をつけて活動しているっていう人もいるみたいですね。すっげえ、めちゃくちゃ綺麗。おお、ロズホテルめちゃくちゃ綺麗ですね。アサラムアライクム。Shukran. My name is Hamta. My name is Rahim. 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 Nice to meet you. Yeah. Nice to meet you. Good. Habibi. Oh, good. Thank you. Amr Baghdad. Thank you. 今話しかけてくれたおじさんも全然知らない人です。うわ、すごい。ここはスイートルームとかめちゃくちゃ綺麗。ちょっと期待値上がっちゃうの。うわ、すごい。なんかめちゃくちゃすごいホテルですよ。キッチン付き。すごいですね。高藤さんもびっくり。まさかこんなにいいホテルに泊まれると思ってなかったんで、すごい。はい、ということで無事にホテルにチェックインしました。いや、まさかのね、想像していたクオリティのほんと数十倍ぐらいすごいホテルだったんで、ちょっと僕もびっくりしてるんですけど、皆さん本当コメント欄でね、なんか、あらかんためっちゃいいホテル泊まってんじゃんかよっていうのちょっと批判が来そうで怖いんですけど、でもね、逆にこのホテル以外も、他に多分1軒ぐらいしかホテルがないのかな。さっきも言ったんですけど、そもそもこのラマディっていう場所がね、伝統的に客人は自分たちの家で受け入れるっていう習わしがあるみたいで、
で、ホテルができるとそういうことができなくなるっていう、ずっとこう地元の反対運動があったらしいんですよね。そのホテルを建設しようとすると。それがなくなってね、ホテルができて、最近になって新しくできたっていう、ここも本当は最近できたばっかりみたいです。やっぱりね、こうイラクの治安を考えると、外国人であることとか、あとは落ち着いて作業ができることとか、そういったこう安全面とか、あとは快適面とかっていうことを考えるとね、やっぱりこういうちゃんとしたホテルに泊まった方がいいっていうところはね、高藤さんもちゃんとこう配慮してくれているみたいで、一泊100ドルなんで、日本円で言うと今だいたい一泊1万5000円弱ぐらいかな。ちょっと高いんですけれども、ただそれでもね、バグダッドのホテルに比べると、バグダッドのホテル確か一泊130ドルぐらいだったかな。なので、まだラマディの方が値段も安いし、かつクオリティも高いっていうことで、はい。ちょっとね、値段は日本円に換算すると結構しちゃうんですけれども、ここでしっかり体を休めて明日からの取材も頑張りたいというふうに思います。また明日からですね、さらにこうイラクの現状について取材をしていきながら、イスラム国とかイラク戦争とか、そういった歴史についてもこう迫っていくという取材をしていきますので、チャンネル登録まだお勧めでない方、他のチャンネルや他のメディアでは知ることが難しいイラクの現状をね、お伝えしていきますので、ぜひこれを機会にチャンネル登録よろしくお願いいたします。そしてね、今回の動画で何か新しい学びが一つでもありましたら、ぜひ高評価ボタンで応援をしていただけると嬉しいです。ハラカンタの海外取材は、ハラカンタを応援するサポーターズクラブの皆様のご支援によって成り立っています。皆様が応援してくださるからこそ、こうやってイラクに来て取材をすることができています。もしハラカンタの YouTube 活動を応援してくださるという方がいらっしゃいましたら、概要欄のリンクからサポーターズクラブのホームページご覧になってみてください。ということで、今回も最後までご視聴くださりありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。